Okay, so the ticket will be returned on the gate. Please be sure to not forget to take your ticket when you exit the gate. 感谢乘坐新干线，站前请换票机票，饭票回到，请注意要忘了。新幹線をご利用いただきましてありがとうございます。こちらは在来線への乗り換え改札です。改札機にお入れになりました乗車券はお手元に戻ります。乗車券のお取り忘れにご注意ください。45号、秋田行きの
ご利用ご乗車できません。20番線に20時26分発やまびこ69号盛岡駅が14年生で参ります。この電車は大宮、宇都宮、郡山、福島、白石蔵王、仙台、古川、栗駒高原、一ノ関、水沢盛岡に停まります。グランクラスは10号車、グリーン車は9号車、自由席は1号車から6号車です。なお、全車の禁煙です。まもなく20番線にやまびこ69号盛岡駅が14年生で参ります。2番線車のMore interesting, the Yamagico 6-9 for Morioka will soon arrive at track 20. あれでした。
東北新幹線をご利用くださいましてありがとうございます。この電車は山見国盛岡行きです。次は大宮に向かいます。車内は電気、トイレを含めまして全て禁煙です。お客様にお願いいたします。携帯電話をご使用の際には周りのお客様もご迷惑となりませんようデッキをご利用ください。駅および車内への危険物の持ち込みは禁止されております。不審なものや行為にお気づきの場合は両国または
外地の出回り品をよくご確認でお乗りください。福島を出ますと次は白石沢に停まります。
水着中央行きドアが閉まります。次は広瀬通り一番町中央通りはこちらです。The next stop is 広瀬通りステーション。自動車の戻った山一でしょう。今日も仙台市地下鉄南北線をご利用いただきましてありがとうございます。まもなく終点泉中央に到着です。この先もお気をつけてお出かけくださいませ。泉中央ベガルタ仙台岩下前終点です。お忘れ物落とし物のないようご注意ください。ご乗車お疲れ様でした。終点泉中央に到着です。